皆さん、こんばんは。お待たせいたしました。さて、今日はウーバー配達物語100回目となります。今回は一体どうなるのでしょう。ウーバー配達物語、祝100回。やったー !100 回 !100 回達成 !3 年前、兄からウーバーイーツを教えてもらいました。初のウーバーは全く別のマンションについて大変でした。そして、父登場。父もウーバーを始めました。運送業の仕事をしている父に配達に関してのノウハウを教えてもらいました。続いて母参戦。最初で最後のたった一度きりの配達となりました。兄は東京の都会でバンバン活躍するウーバー配達員でした。ウーバー配達の中で日々いろんなことを話す中で、家族にそれウーバー配達物語として書き残していったらと言われ、そこからウーバー配達物語が始まりました。思い返せば皆様との交流が楽しくてここまで来ることができました。それが成長につながり、柔軟に行動ができるようになってきました。ウーバー配達物語を原点に続けていく可能性もありますし、他の仕事に展開していく場合もあるので、続けていくときはまたよろしくお願いします。100話まで支えてくれた全ての皆様、本当にありがとうございました。